はい、皆さんこんにちは、こんばんは。今日は開封動画です。Amazon でバイクのパンクした時のために修理キット買いました。開けてみたいと思います。はい、こういうやつですね。1300円ぐらいで買いました。もうちょっとね980円とか安いのもあったんですけど、このちょっとカートリッジ式のタイプがいいかなと思って、確かこれ A 門ですね。 A 門、結構 A 門はいろんなところでお世話になります。ちょっとこれはパンクした時じゃないと作業は見せられないかなと思いますので、一応こんなの買いましたね。ちょっと開けてみます。はい、これ補修用のやつが2つついてますね。これ接着剤ですかね。あとこれケースがついてますね。これでまずゴリゴリとタイヤの目荒らしをして、やり方も書いてあります。これをタイヤとしますと、グリグリグリとこういう状態にしてこれを抜きます。そしてこれを剥がして接着剤をつけて、これをこの中に入れます。そして付属のこれを押し込みます。そしてこれを締め込みます。それで最後抜きます。そうするとこれがこういう感じでタイヤに刺さるということですね。ありがとうございました。またよろしくお願いします。